2018年3月27日5時日本ラグビー協会は26日、日本代表候補で編成される日本 A がニュージーランドで強化試合を行うと発表。いずれもスーパーラグビーの2軍で、14日にハイランダーズ A、ザニーデン、20日にブルース A、オークランド、26日にハリケーンズ A、レヴィンと対戦する。メンバーは後日発表される。今、あなたにおすすめ。